現在およそ300メートル先右方向です。現在ですね、17時33分ですね。17時33分。今これ西方側ですね。まもなく右方向です。右方向です。今イチョウ通り出ました。相変わらず雨が降ってるけど、そんな雨が強い感じじゃないですね。およそ700メートル先左方向です。
まもなく40分になります。およそ300メートル先右方向です。まもなく右方向です。その先300メートル先左方向です。右方向です。およそ300メートル先左方向です。まもなく左方向です。左方向です。およそ700メートル先右方向です。およそ300メートル先右方向です。まもなく右方向です。その先左方向です。さらに今17時54分ですね。焼津のこれ石津にいます。
これが950号かな、今で416かな。これ右曲がると業務スーパーがあるところ、右曲がると左手に業務スーパーあります。左手に業務スーパーです。左手が小川小学校。雨は強くないけど雨の量は多いって感じですね。